どうもアヌビスです。今回ご紹介するのは王都の滝のペンになります。動画の流れはこちらです。まずは王都という会社について簡単にご紹介した後、商品の基本情報、次に使用した感想、最後にまとめとなっております。今回ご紹介するペンはこちら、王都ブルーム 3-in-1。 こちらは 0.7 ミリの赤と黒のボールペンと 0.5 ミリのシャーペンを搭載した多機能ペンとなっております。価格はなんと税抜き2245円。この手の多機能ペンがこの価格で買えるのは本当にすごいですね。価格の変動はありますが、Amazon ではお得に購入できますので、動画の説明欄に商品リンクを貼っておきますね。まずは王都という会社について簡単にご紹介させていただきます。王都は1919年創業。文具の製造販売やギフト、ノベルティ商品の企画提案、販売などをする会社です。1949年、鉛筆型のボールペンを世界で初めて開発。1964年には、世界で初めて水性ボールペンを開発するなど、筆記具業界の第一人者でもある王都。そんな王都から発売されたのが今回の多機能ペン、ブルーム 3-in-1。 カラバリはフェードレッド、デニムブルー、アイスホワイト、アイアングレーの4色展開。僕はアイアングレーを購入しました。割と明るめの色が多くてポップな印象です。デザイン的にも全体的に角が取れたような曲線的で可愛らしい雰囲気です。軸は真鍮製。軸上部には商品名とメーカー名が印刷されています。グリップ部は網目ではない細かい線状のローレット加工が施されており、滑らず握れて安定した筆記が可能となっております。クリップは SK 材という特殊鋼を使用していまして、こちらの素材には S、硫黄が含まれていますので、以前ご紹介いたしました純銀製のペンスターリングシルバーとは相性が悪いです。硫黄は化学反応で銀を黒く変色させてしまうため、ブルームのクリップの塗装が剥げてさえいなければ大丈夫だとは思いますが、同じペンケース内に入れるのはお勧めできません。クリップは細めの形状で少し固めです。ブルームのノック機構は振り子式。軸上部にカラー名が印刷されていますので、使用したいカラー名を上に向けてノックすることでリフィルを出すことができます。振り子式は適当に下に向けてノックしていると壊れる可能性があるので注意が必要です。リフィルを収納の際はこちらのボタンを押します。消しゴムもついていますね。重心は若干高重心。オートブルーム 3-in-1 は全長136mm、 質量 19.2g、 軸径が 8.4mm となっております。それでは実際に書いてみます。まずは 0.7 ミリのボールペンの黒。初期リフィルはオートの R4C7NB D1 規格のリフィルです。低粘度ソフトインクで水性のような書き心地。ペン先はニードル型、切削型ニードルチップが使用されています。次は赤のボールペン 0.7mm。 ニードル型は何といっても書き味が軽くてペン先の視界がいいのが大きなメリットですね。 D1 規格は互換性が高いので、ニードル型を好まない方は砲弾型のユニのジェットストリームやパイロットのアクロインキ BRFS10F に入れ替えて使用することも可能です。最後に 0.5 ミリのシャーペン。これはすごいですよ。
ペン先のブレはかなり少なめで、とても書きやすいです。多機能ペンは特にブレが大きめになりがちなんですが、こちらはとてもブレが少ないです。素晴らしい。それでは良かった点から。まず見た目。どちらかというとかっこいいデザインのものが多い中、ブルームはカラバリも明るいものが多くて、若い方にも好まれるデザインでいいなと感じました。で次にローレットグリップ。こちらはデザイン的には好みが分かれるところではあると思いますが、滑りにくくて持ちやすい。溝は浅めなんですが、グリップの機能は十分果たしていると思います。あとサイズ感、結構コンパクトなんですよ。このサイズの多機能ペンはなかなか珍しいと思いますし、その他この 19.2g という軽さにも驚きます。あと軸径も 8.4mm とかなりの細軸、これはすごいです。初期リフィルのニードル型はペン先の視界が良好ですし、多少かすれることもありますが滑らか。その上 D1 規格なので、いろんな他社リフィルが使えるのも魅力の一つだと思います。そして何といっても価格ですよ。この質の多機能ペンだと 4,5,000 円はするので、かなりの破格だと思います。この価格でこの見た目、さらに好きなインクを使えるというのは究極に近い多機能ペンだと思います。オートのペンはどれも魅力にあふれています。一方気になる点は、振るとカチャカチャ音がする。これは振り子式などの多機能ペンはどうしても鳴ってしまうので仕方ないところではありますが、ここは気になりました。しかしね、リフィルを出した状態では音が鳴らないので、書いていてストレスを感じるようなことはありませんでした。あと純正リフィルのかすれ、かすれにくかったらリフィルを交換する必要もないし、最高だったなと思います。このブルームに限らず、オートの多機能ペンに関してはどのペンにも言えることですけどね。あとシャーペンのブレは非常に少なくて良かったのですが、その分ボールペンのブレが大きく感じました。気になるのはこの辺りですね。今回はオート、ブルーム 3-in-1 のご紹介でしたが、いかがでしたでしょうか。ブルームももちろん良かったのですが、過去には同メーカーのマルチ B という多機能ペンも紹介していますので、合わせてご覧いただければ嬉しいです。それでは今回は以上となります。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタンとチャンネル登録お願いいたします。最後までご覧いただきありがとうございました。